母の老人ホーム費用だけど、申し訳ないけど、これ以上払えない。韓国に住む義妹から夫宛てに電話があった。夫の代わりに要件を聞いた私は目が点になった。義母のホーム費用？何のこと？毎月10万円を振り込んでいたけど、私はそんな話は初耳だし、それに義母はもう亡くなっていると伝えた。一体何がどうなっているのか。私は玉木、50歳で専業主婦。亭主関白な夫との間に2人の子供を授かったが、2人とも成人して独立。今は夫と気ままな2人暮らしだ。夫は同い年だが、今時珍しく亭主関白なところがある。それもあり、子供とはよく喧嘩が絶えない時もあった。だが子供が巣立つと、夫婦2人では妙に静かに感じて、今では亭主関白な夫でよかったと思うことがある。夫のために尽くせることが幸せと感じられる瞬間があるからだ。義母は義父が亡くなると、私たちに迷惑をかけたくないからと、自ら老人ホームに入居した。気心知れた同世代の人と話せて幸せと言っていたが、そんな義母も脳梗塞で他界してしまう。夫には独身の妹が一人いる。韓国に渡り、起業を成功させたこともあり、義母にとって自慢の娘だった。だから、義母が亡くなった時は、どうしても義妹にそのことを伝えたかったのだが、夫曰く連絡がつかなかったというのだ。夫ですら捕まえることができなかった義妹を、私が捕まえることなんてできるはずもなく、義妹不在で、通夜、葬儀を済ませた。老人ホームから戻ってきた義母の遺品の整理、納骨なども済ませ、やっと落ち着いた数ヶ月後、連絡がつかないと言っていた義妹から連絡が来た。玉木姉さん、久しぶりです。兄、います？家の電話にかけてくるなんて珍しいと思った。夫に連絡をつけるのなら、直接スマホにかければいい。最近仕事で帰りが遅いこと、直接スマホにかけてみては、と言ってみた。番号が変わっていないことも伝えた。すると義妹は、すでにスマホにかけたがつながらない。どうしても伝えたいことがあるので、家の方にかけたという。そんなに伝えたいことがあるのなら、私が伝言を預かると提案したら、ぜひにというので聞いてみた。兄に頼まれて母の老人ホームの月々の使用料10万円。こちらの事情で申し訳ないけど、これ以上払えないと、そう伝えてください。夫に頼まれた義母の老人ホーム代10万円。何のこと？私は義妹の言っていることが理解できず、返答に困った。私は聞いていないと言うべきか、知っていることにして夫に伝えるべきか。だが、義母はもう亡くなっている。連絡がつかなかったから知らないままなのかもしれない。状況から言えば、この先月々の10万円が払えなくても問題はない。私は義母が数ヶ月前に亡くなっていること、そのことを夫が義妹に伝えようと連絡をしたが、つながらなかったと言っていたことを伝えた。すると、義妹はとても驚く。
義母が亡くなったことも、葬儀の話も知らない。また、夫とはそれ以降も電話で会話をしているというのだ。夫は義母が亡くなったのを当然知っている。義妹と連絡し合えているのになぜ教えないのか。また、月々10万円の支払いを義妹に頼んでいたというのは初耳だ。私は義母のために送金してくれていたことを知らずにいたことを詫びた。夫はそんなことを一言も教えてはくれなかった。だが、義母の老人ホーム使用料は義母の年金が振り込まれる通帳から引かれていたはずだ。自慢の娘からの送金なら、義母はそのことを話すはずだが、義母から聞かされたこともない。そこで私は少し釜をかけてみることにした。お母さん、とてもありがたがっていたでしょう？いえ、実は母とは話せていないんです。え？いつも兄が仲介に入って、だから振り込みも兄の口座に。これはどういうことでしょう、玉木さん。夫の口座は生活費全般の引き落としに使っている。給料の振り込みも同じだ。金の流れは私も把握しているが、義妹が振り込んだという10万円は見たことがない。念のため解約はしたが、まだ保管していた義母の通帳でも金の流れを確認した。だが、義母の通帳には年金以外の振り込みはなく、聞いていたホームの使用料が毎月定期的に引かれているだけだった。では、義妹が振り込んだという10万円はどこに行ったのか。夫が私の知らない口座を持っているということだ。義妹から振り込んだ口座と銀行名を聞く。私の問いかけに答えている間も、義妹は実母が亡くなった悲しみと、葬儀に呼ばれなかった怒りで震えていた。兄は一体何を隠しているのか。母が亡くなっていたことも教えないなんて信じられない。今すぐ日本に帰国して兄を問い詰めたい。夫の隠し事は私が絶対に暴くから。そう元気づける以外、かける言葉が見つからない。この時はまだ、まさか私自身も被害者になるなんて思ってもいなかった。電話を切り、私は夫の部屋を捜索することにした。子供たちが独立して空き部屋ができたことで、夫は書斎と称して自室を持ちたいと言い出した。空いている部屋を使う分には問題ないと、私は夫がしたいようにさせていた。いつの間にか寝室も別々になったが、帰りが遅い夫との生活リズムが変わっていく中で、夫の言い分を聞き入れてよかったと思うことも少なくない。とはいえ、夫の帰宅前に寝るなと言われているので、玄関の扉が開くと反射的に起き上がってしまう。夫は書斎に勝手に入るなとよく言う。掃除を頼まれるが、夫がある程度片付け終わった後の掃除になる。仕事関係のものがあるからだと言っていたが、今となってはそれも真実かはわからない。入っていいと言われていない部屋に入り、たまったゴミ箱の中を確認した。このところ出張で留守をしたり、残業で帰宅が遅かったりで、片付けている時間がなかったようだ。ゴミ箱を確認すると、2週間ほど前のレシートなどが見つかる。その多くは日中の昼食代などだが、一つだけ
男性が購入するにはやや違和感があるレシートを発見。もちろん、それを私が持つなら説明がつくが、私は夫からそれを送られていない。では、これはどこに行ったのか。夫の私物が置かれているところも探してみたが、見つからなかった。その日の晩、やはり夫の帰宅は遅かった。帰宅するまで寝るなを守り、夫を出迎える。夕食はあらかじめいらないと言われていたので、お風呂が沸くまでの時間、少し話したいと言ってみた。だが、疲れているんだ。放っておいてくれと言い、書斎に引きこもってしまう。その後、お風呂に入る音はしたが、入浴後は再び書斎に戻り、今まで寝室として使っていた部屋に来ることはなかった。私はここまで露骨に避けられたことはない。もちろん寝室が別々になりかけているのだから今更という感じではあるが、どことなくよそよそしさを感じずにはいられない。私は翌日見つけたレシートを持ち、更新所に夫の素行調査をお願いした。すると、レシートからわかる買い物内容と店名などからすぐに夫の意外な一面が発覚した。その結果を義妹と共有すると、義妹は人が稼いだお金を何ということに使ったのだと、さらなる怒りをにじませている。私も結婚当時から亭主関白面の夫に従順な妻でいようと心がけていたことが馬鹿らしく感じる。何が亭主関白だ。亭主関白を気取っていただけではないか。妻を家政婦か何かと勘違いするな。絶対にギャフンと言わせてやる。私と義妹はある作戦を企てた。すべての下準備が整ったある日、夫がまた出張に行くと言い出した。私は夫の言葉を信じて、いつものように送り出す。だが、それが正規の出張でないことを知っている。だから、夫を送り出した後、離婚の支度をして、韓国行きの飛行機に乗り、日本を出た。韓国の空港に着くと義妹と合流。すでに義妹が夫のことを見張っていて、ロビーで女性と抱き合って、イチャイチャしているところを指さした。それに満足したのか、夫と女性は腕を組みながら椅子に座る。人の往来がある場所で、よく恥ずかしげもなく、と怒りが湧き出てくるが、作戦のために今は耐えるしかない。私が夫の書斎で見つけたレシートを持参して更新所に依頼した結果はこうだった。まず購入店で確認したところ、来店は夫一人だった。だが店員との会話でお渡しする女性は比較的若い人ではないかということだ。夫の購入品は女性用のアクセサリーでかなり高価なもの。最近若い女性に人気のデザインである。夫は高価なアクセサリーを贈るような女性と不倫をしていたのだった。不倫をしている事実がわかると、あとは大体の予測がつき、結果は思いのほか早く出た。義妹が毎月送金していた10万円は、夫が個人で開設したネット銀行の口座。出張と偽って不倫相手と旅行。その旅費は送金の10万円から
支払われていた。夫は毎月決まった日に出張に行くことが多かった。その情報から今日この日に韓国に行くことがわかり、義妹と今回の計画を実行に移した。義妹が言うには、夫は大した用もないのに韓国に来ていた時期があるという。おそらく今回の不倫旅行でいいところを見せたくて下見に来ていたのだろう。しかも義母が亡くなってからだ。直接実の妹に会いながら真実を伝えないなんて、人の皮をかぶった悪魔に思えてならない。夫が完全に安心しきって不倫相手と会話を楽しんでいるところに、私と義妹が立ちはだかる。ここにいるはずのない私が現れたことで驚く夫。旅行カバンを落とし、不倫相手と腕組みを解く。偶然ね、あなた。出張って韓国だったの？あなたの会社、海外取引なんてあったかしら？私は社会経験が少ない。だが、興信所の方から夫の会社が海外との取引がないことも教えてもらっていた。ここ最近、海外との取引が、彼女は現地の通訳で。夫は驚きながらも冷静さを保とうと、なんとか不倫をごまかそうとしている。そこで不倫相手が、この嘘つき、独身って言ったじゃないと叫ぶ。さらに平手ビンタのおまけ付きだ。実は不倫相手にも協力をお願いしていた。なぜなら彼女も被害者だからだ。夫は独身だと偽り、結婚を匂わせていたのだ。相手はまだ20代で、結婚の見込みのない男に費やす時間はもったいない。憎い相手だが、反面かわいそうにもなり、真実を打ち明けてから、相手の出方次第で仲間にするかを決めることにした。彼女はまさか自分が不倫していたとは、と傷つく。今回の件も協力すると言ってくれた。義妹が、ここでは人目があるから私の家に行きましょうと場所を移動。義妹の家で話し合いという名の夫の追及が始まった。義妹に義母のホームの使用料として10万円の支払いを頼んだのは、浮気相手と楽しむ金欲しさだった。夫はこれまでお金には執着がなかったので、亭主関白ながら小遣い制にしていた。とはいえ、金額は夫の言うがまま。だが、関係が親密になるにつれ、それだけでは足りず、また私に追加を頼めばバレると思い、実母のホーム使用料と称して妹に要求した。思いのほか早く義母が亡くなり、夫は焦る。そこで実の妹に嘘をつくというより、亡くなった事実すら伝えなかった。連絡が取れないのではなく、初めから亡くなったこと、葬儀のことについては連絡をしていなかった。それを私には連絡がつかないと報告したのだ。月々の10万円がなくなるのも嫌だったが、母が亡くなったことを知った妹から10万円の話をされるのが怖かった。離れて暮らしていた義妹が葬儀のため帰国すれば、義母の遺品などに触れることもあるだろう。どんな表紙で
お金を騙し取っていたのがバレるかが怖かったとも言う。なんて自分勝手な男だろうか。女性が一人、他国で働く辛さなど全くわかっていない。義妹だって成功したとはいえ独り身だ。今後のことを考え、貯金もしたかっただろう。どんな思いで10万円を工面していたか。それを不倫に使っていたなんて。義母のことといい、義妹のことといい、ここまで人の心を踏みにじれるだろうか。私には全く想像ができない。夫とは根本的に人となりというものが違うのだ。もうあなたとはやっていけない。離婚してください。夫は応じなかった。そこで自分のしたことを悔いる言葉を少しでも口にしてくれたら、あるいは、だが、夫はそうではなかった。まともに働いたことのない私が50歳で離婚して生きていけるのか。食わせてくれる夫なしで生きていけるのかというのだ。当然、そんなことはわかっている。だけど、今欲しいのはその言葉ではない。わかっていても離婚したい。私の気持ちを何一つわかってくれない夫に心底愛想が尽きた。私は更新所で調べた結果など証拠写真なども交えてこれを相応の場所に提出すると強気で責めた。どう考えても裁判で負けると確信した夫は私の要求に応じ離婚届に署名をした。翌日、帰国の飛行機まで泊まればという義妹の提案にありがたく甘えさせてもらうことにする。夫も便乗しようとするが、ろくでなしの兄を持った覚えはないと義妹が叩き出した。私も書類の提出はまだだが、心情的に他人としか思えないので、一つ屋根の下にいると思うだけでムカつくと、義妹を援護した。不倫相手も、ここまで根性の腐ったおっさんなんてごめんだ。身内の死を自身の欲に利用するなんて、同情の余地なしと見捨て、そのまま義妹の家を出て行った。私と義妹に見捨てられた夫は、不倫相手を追いかけたようだが、家の外で一悶着あったようで、完全に捨てられたようだ。結果、格好をつけるためだけに選んだ不倫旅行先の韓国で、言葉もわからず、さまようことになる。翌日、帰国した私は、その足で離婚届を提出した。そして、かねてより準備しておいた新居に引っ越しをする。確かに社会経験の少ない私だけど、伊達に長く主婦をしていたわけではない。しっかりコツコツとへそくりはしていたし、今回の件を子供たちに話したら、ある程度の援助をしてもらえた。今の時代、50歳はまだ若い。これからいくらだって二度目の人生に踏み出せると思う。時折子供たちが様子を見に来てくれたりして、楽しく充実した日々だ。むしろ夫と離婚したことで、子供たちとの関係も以前より良くなったと思う。元夫はというと、なんとか韓国から帰国できたようだ。しかし、戻った家は、もぬけの殻。私がこうも早く行動に出るとは思っていなかったようだ。帰国後に説得して離婚を思いとどまらせようと思っていたようだ。それが叶わなくなった元夫は、きっと
唖然としているだろう。今後は私からの慰謝料に加え、実の妹から騙し取ったお金の返済などに追われて、貧しい生活を強いられることになる。あと、不倫相手からも、私の20代を返せ、と慰謝料請求があったと聞く。給料のほとんどが支払いに取られ、極貧の生活だとか。時折、パン屋からパンの耳を分けてもらっている姿を目撃したとも。落ちぶれた元夫を哀れとは思わない。人を騙し、身内の死をも利用した報いだ。